一方のカーリン・バセット、今年は全仏オープンベスト16などの成績が残っています。テニスエンジェルであるとともにモデルから女優までこなすというこちらも18歳のプレーヤー、現在ランキング12位です。さて宮本さん、ともに18歳、これからますます期待がかかる選手だと思うんですが、この試合の見どころはどんなところですか？この2人もやはりもうストロークプレーヤーなんですけれども、はい、どちらかというとマリーバの方がエバートに似て、後ろにいてつなぐというよりか、まあ、守りのテニスなんですけど、同じ、ストロークのプレーヤーなんですけど、バセットの方がもう少し攻撃的ですね、はい、仕掛けどんどん積極的に仕掛けていくんで、それでまあこの2人非常にライバル意識があるもんですから、はい、その辺の何て言うんですか、意識をむき出しにしてプレーするっていうところは結構面白いと思うんですけれども、この両選手は去年の10月パンパシフィックオープンで対戦しまして、セットカウント2対0でマリーバが勝っています。そうです。こちらがバセット、まもなく試合が始まりますが、どうなんでしょうか、ナブラチロワですとかエバートに追いついて追い越す選手といいますと、この両選手などはどうなんですかね。候補ですけれども、はい、このまたこの2人の下にまたサバティーニとかグラフとか、はい、ドイツの選手ですけれども、そういう選手が出てるもんですから、はい、ちょうど中間に挟まれて結構きつい立場ですね今は、はい、ご覧のマリーバは去年のこのライオンレディースカップ初来日で初優勝を飾りました。まあ、日本が両選手ともにね大好きだと言っております。そうですね、はい、一番好きな国の一つということで、はい、さて第1セット第1ゲームが始まります。バセットのサービス、コールアンパイアはリー・ジャクソンさんです。ファーストサーブミスしました、カーリン・バセット。1967年の10月生まれ、165センチ46キロ。フォアハンドでの打ち合いです。ストレート、バセットがちょっと振られています。これはスマッシュ、マリーバ、バセットつなぎます。今宮本さん、マリーバチャンスだと思ったんですがね。そうですね、はい、その前ので決まったという意識がちょっとあったんで、なんか最後のイージーボールをミスしてしまったというか、よくバセットは返しましたよね、はい、そうですね、はい、15ラブとなりました。これもちょっと長すぎたようです。両者ともこの人にだけは負けたくないっていうプレイヤーなんですよね。ああそうですか、はい、過去にそういった因縁といいますかあるんですか。マリーバが初めてオレンジボールでプレーした時に、その、はい、2人が14歳の時ですか、オレンジボールの決勝で当たって、マリーバがリードしてたんですけれども、はい、3年前に確かありましたね。そうですね、はい、ミスジャッジで、ミスジャッジというかマリーバがスマッシュ打ってそれがアウト判定されたんですけれども、はい、まあバセットはカナダ生まれなんですが、ずっとフロリダにいるもん で、はい、それでそのファンがどうしてもそっちに味方してるという見方をマリーバの方がしまして、あそうですか、途中で棄権して、それでバセットが優勝したんですよね、はい、ボール でその時以来この人には負けたくないっていう意識があるっていうことを、はい、言ってますね。ともに18歳です。バセットのスマッシュが決まって40ラブ、第1セットの第1ゲーム。最初の1ポイントを取ったことでなんかバセットが調子が良くなったみたいですね、はい、これはマリーバ追いつきません。第1セット第1ゲーム、まずバセットがサービスゲームをキープいたしました。ライオンレディースカップ1985。そうです、ヒコレットはまず嫌な匂いを消してから花の香りだけを残します。だから爽やか。花の香りのび
を消すエアピコレットもね。第4から。より深く、よりしなやかに、今、人と車は一つになる。 GT 未来系、日本初ファミリアフルタイム四駆誕生。第1セット 6-4 で先取したマリーバ、第2セットも 3-0 と大きくリードして、第2セット第4ゲーム、マリーバのサービスゲームです。大阪城国際文化スポーツホール、まあ去年も超満員だったんですが、今日もお客さんがたくさん入りました。そうですね、はい、久しぶりのエバートと、やはり、はい、マリーバ、ボンダ、バセットっていう人気選手が集まっている選手もあると思うんですけどね、はい、実力もそしてまあ人気もある選手4人が集まっています。現在画面左側のバセットの方が WTA、まあ、世界女子テニス連盟のコンピューターランキング第12位、そしてマリーバ右側が7位ということなんですが、この辺りのランキングから上に行くというのはもうこれは大変なことなんでしょうね。そうですね、やはりどのトーナメントでも確実にベスト8をキープしていかないと落ちていくわけですよね、はい、まあ、しかし共に18歳です。これからますます期待がかかります両選手です。第1セットは 6-4 でマリーバ、そして第2セット現在3ゲームズ2ラブ、マリーバがリードしています。やはりマリーバの方が徐々に自分のペースに試合を進めてきたという感じですね。そうですね、これはナイスショットでした。バセット こういういいショットと、はい、なんていうんですか、さっきみたいなサービスリターンを4本簡単にミスするっていうのは、こう裏表であるもんですから、取れるときは取れるけれども落とすときは連続して落とすんですよね。今はややラッキーなショットでしたが、これでラブサーティーとなりました。第1試合のエバートの試合など見ていましても、本当に簡単なミスはしないで、もう決めるべきところはバシッと決めてくるんですよね。そうですね、それがやっぱり、13年間ぐらいナンバーワンというか、はい、トップの座にいる人と、やはりトップ10に入るか入らないかの選手の大きい差なんですよね、はい。まあ、マリーバの場合まだ18ですから、もうあと2年間の間にそういうところをしていけば、やっぱりポストエバートの座は十分ありえますよね、はい。一方バセットも現在18歳ですが、同じなんですが、このあたりはどうなんですか。それはやはりエバートが言ってたみたいに、今多分エバートはそういうことをダブルスを組みながら教えてると思うんですけれども、はい、どんなポイントでもその集中していくっていうことで、いや、エバートが指摘しているその精神的な村の多さっていうのがトップに行くには一番大きい障害になるわけですよね、はい。そのバセットリードしています。 15-40 ブレイクポイントを迎えています。バセットがマリーバのサービスゲームをブレイクいたしました。これでマリーバの3ゲームズ2-1となりました。第2セットです。ライオンレディースカップ1985。
濯レポート。牛乳をこぼしちゃうとこれが落ちないんですよね。はい、タンパク質が固まるからです。でも温めた牛乳のこの膜を酵素の液の中に入れますと、あ、溶けてますね。だから食べこぼしにはトップの酵素がよく効くんですね。酵素パワーのトップ、液体もトップ、ライオンから。さあ、これから第2セットの第5ゲーム。相変わらず黙々とひたむきにプレーしますマリーバ。ブラウンライン、15オール。先ほどはあのマリーバのサービスをブレイクしたバセットなんですが、はい、本当に自分の調子のいいゲーム悪いゲームっていうのはこう裏表っていう感じで出てきますよね。そうですね、はい、いい時は本当に素晴らしいプレーするんですけれども、もうちょっと集中力がない時はもう簡単なショットを平気で4本ミスしてゲームを落とすっていう、はい、それがなくなればやはりトップ10には十分入れると思うんですよね。はい、83年にプロ入りしたんですが、82年にはランキング93位、83年、20位、84年には11位、そして現在12位と。そうですね、はい、83年の時はもうマリーバより上に行ってたわけですよね、でも去年、まあ、マリーバ大活躍したんで抜かれた感じなんですけれども、これは追いつきました。マリーバの方は83年には、31位というランキングだったんですが、よく取ったんですけど、はい、まあ、あれだけ振り回されますと相手に、動きを読まれます。今のストレート、あれはもうしょうがないですね、はい、あの打ったマリーバを褒めるしかないです。マリーバブレイクポイントを迎えています。ゲームマリーバ、最後はバセットのショットが外れまして、これで第2セット4ゲーム2ラウンドとなりました。マリーバリードです。ご覧のマニュエラ・マリーバ、現在ランキング第7位、まあ、ランキング一桁でずっと安定した力を見せているマリーバですが、やはりナブラチロワ、エバートラウと対した時にはまだちょっと力の差がある、そんな感じがするマリーバ。そうですね、それでそこに行くまでにまた今、あ、先ほど言いましたけども、はい、強い選手が下からどんどん出てきてますので、それに勝つっていうのもかなり大変なことですよね、今年はフレンチオープンベスト8だったんですが、サバティーニに敗れたんですよね。そうですね、アルゼンチンのサバティーニ、なかなか生きの選手なんです、いい選手なんですが、こういった選手もどんどん下から出てまいります、はい、女子プロテニス界です。
あのそれで女子のテニスの場合は非常に年下の人間とやるの嫌がるんですよね、みんな。あと言いますと、あのやはり年下 の人に負けるのが嫌だっていう意識はまず出ますんで、はい、だからあのバセットも15歳の時に初めてエヴァと対戦した時には勝ってるんですよね。はあ、だからそういうところはみんなあるみたいですね。あの昔トレーシー・オースティンがやはり、はい、あのイェーガーとかバセットとやるのを非常に嫌がったとか、そういうのもありますし、はい、西ドイツのグラフですとか、まあ、どんどんと息のいい選手が出てきます。もうあっという間にこのバセットであるとか、マリーバも追われる立場になっているわけですよね。そうですね、18って言いますと本当はジュニアなんですけれども、はい、もうすでにプロの中では中堅ですし、もう3年間の経験ありますから、はい、もう追う立場よりも追われる立場で、あと追うのはあとほんの少しですから。そうですよね、現在第2セット第6ゲーム、ストレートギリギリいっぱいです。マリーバのショット。バセットとしてはこの辺りはもう本当に踏ん張りどころですよね。そうですね、これ落としたらもうほとんど勝ちがないですから、はい、15-30。現在マリーバの4ゲームズ2-1、第1セットは 6-4 でマリーバが先取しています。あのバセットは非常にシビアな目を持ってるっていうか、あの、はい、昨日聞きましたら、あのもちろんナンバーワンにはなりたいけれども、あまりにも早くナンバーワンに、はい、燃え尽きるのも早いから、あと 2-3 年のうちにそのトップの方に入って、それからナンバーワンを目指して維持していくような形を取りたいってことを言ってましたね。あ、今ナンバーになるとやはり燃え尽きるのも早いでっていうふうに言ってましたね。あ、そうですか、はい、自分としてもまだまだナンバーワンになれる力量ではないというふうに判断してるんですかね。はい、そうですね、あっとこの辺り惜しいプレーです。バセット非常にそういう点はドライですよね、マリバなんかはもういつでもナンバーワンになれるんだったらなりたいっていうか、そのためにテニスをしてるから頑張るっていうのはあるんですけど、はい、これでデュースとなりました。本当にあのマリーバーもあのバセットもそうですけれども、ラケットを振り抜くっていうことがこういうあのスーパースローで見るとよくわかりますよね、はい、やはり常に振り抜かなければいけないということですか。そうなんです、あのどっちかっていうと、はい、一般のテレビ見てらっしゃる方がテニスをされるときっていうのは入れようと思ってボールを当てるんですよね、はい、当てるとコントロールできないんです。あ、そうですか、スーパースローで言いますと本当にそのあたりよくわかります。そうですね、はい、今の最後にあのバセットが打ったショットなんかは入れようとしてて、当てに行くとああいうふうにあの深いところ狙ったつもりでもアウトしてしまうんですよね。アドバンテージマリーバ、あのバセットがよくドロップショットを拾いに行って思い切って振り切りますよね、はい、それがあのクロスに決まったりするのもあの最後に振り切るからボールが落ちていくんですね、回転が。あ、そうですか、はい、やはりスピンをかけてるということなんですか。そうですね、振り切ることによってかかってくるわけですね。かかってくる、はい、自然に。またデュースとなりました。ご覧のバセット粘ります。どうもバセットは相手のサービスゲームの時の方が張り切るような感じがするんですが。まだ両選手ともにダブルフォールトはありません、この試合です。ネットにかけましたマリーバ、アドバンテージバセットです。
方のあたりほんのりと赤みが差してきました。カーリン・バセット、試合は第2セット第6ゲーム、バセットがブレークポイントを迎えています。バックハンドスライス、おアウトになりました。ボード、はい、いっぱいといった表情のマリーナと、そしてしてやったりのバセットです。ライオンレディースカップ1985。よし、今日は逃がさないわよ。お口の匂い、お付き合いの敵だぞ。口臭予防で選ぶならエチケットライオン、ライオンから。しなやか、柔らか、そして軽い新しいファッション素材ファッシルモ、東レのポリマーサイエンスが作り上げた未体験の着心地、とてもセクシー。さてこれから第2セット第7ゲーム、先ほどはバセットが相手のゲームをブレイクいたしました。ここでサービスをキープすればまだまだ、はい、マリーバのサーブをブレイクしてチャンスはありますからね、はい、やはり選手としてはこのゲームは非常に大切だと思って慎重になりすぎると逆に良くないっていうことがあるわけですね。そうですね、はい、で今みたいに確実に何かをセカンドサーブなんかも思い切って振り切れなくなってしまうんですよね、そうすると今みたいにリターンの、いいショット打たれてしまうんですよね、はい、これが例えば自分よりバセットが自分よりマリーバーではなく弱い選手です、もっと思い切って打ちに行くわけですよね、はい、そうするとポイント取れるんですけど、どうしても相手がうまいとミスをしてしまったらポイントを失いますから、はい、確実に何かをしようとかすると相手の術中にはまるってこともあるんですよね。だからその思い切る時と、そうじゃなく我慢する時の使い分けっていうのが、はい、このテニスのゲームの時の大きな駆け引きなんですよね、はい、そのあたりは試合数をすることによってキャリアである程度カバーできるんですか。そうですね、やはりこの時には思い切ろうとか、この時はやはり我慢しなくちゃいけないというのもキャリアと自分の経験ですよね。テニスの場合コーチは練習にはついてますけど、はい、試合の時は自分で判断するわけですから、その辺がやはり経験なんですよね。これは惜しくもネットにかけました。バセット30オール。ぜひともこのサービスをキープしたいバセットです。今どうですか、決めを狙ったんですか。そうですね、ちょっと力が入りすぎて、はい、この2人だとバセットは手首を非常に使って打つんですよね、はい、あるいは手首も使いますけど腕全体でラケットを振るんです、はい、そこにその手首の時はいい時と悪い時の差っていうのは、手首の微妙な動きの差でミスが生まれるってことがあるんですよね。マリーバのストロークの方がどちらかというと、いつも同じフォームで打つんですけど、はい、バセットの場合はその時に応じて違ってくるんですね。最後ストレートに決めましたマリーバです。これで第2セットゲームカウント、マリーバの5ゲームズ 2-2 です。手首を柔らかくして手首を回転させるんですよね、でマリーバは腕全体でラケットを振るんですね、はい、
ね。見事なショットでした。まあ、宮本さん、これで第1セット 6-4 でマリーバ、第2セットも現在 5-2 でマリーバなんですが、はい、このままマリーバがちょっとね行ってしまうかなといった感じなんですが、そうですね、ここまで来るとやはりバセットの性格からして、はい、非常に粘り強く頑張ろうっていうタイプではないんですよね、はい、そこがやはり上位に行けない一つの、ネックになってるっていうか、はい、逆にマリーバっていうのは去年も、マンドリコアがリードしているところからひっくり返すぐらいの粘りがあるわけですよね、はい、ちょっと上の選手にとって粘られるっていうのは非常に嫌なわけですね。そのただただつなげてるんではなく、そのしつこくボールを追いかけますから、それでチャンスがあればパスで抜いてきますし、ネットにも来ますから、はい、そういう点で彼女はトップ10に入ってるんだと思うんですね。現在マリーバが第7位、バセットの方が12位。マリーバはこれで来日4回目になりました。バセットはもう10回目の来日となっています。さて試合は第2セット第8ゲームを迎えます。これはノータッチエース。ああいったサーブが決まったのはこの試合初めてですかね。初めてですね。非常にゆっくりしたバックスイングからここが早いんですね。マリーバのホームって非常に一般的なクラブレベルのプレーヤーに見本になる打ち方ですよね。ああ、そうですか、はい、素直な打ち方と見てほしいんですか。エバートよりも多分フォアハンドなんかでしたら、はい、いいフォアハンド打ちますし、一般の方男性も含めて真似をするんであれば、はい、こういうフォアハンドっていうのは非常にいいと思いますね。ああ、そうですか、はい、マリーバサーティーラブ、マリーバがマッチポイントを迎えています。やはりお母さんとの練習が良かったみたいですね。今日午前中お母さんと一緒に練習をしました。マリーバ思い切ったサーブはわずかにアウト。最初にゲームを落とした時はそれが悪いと思ったんですけれども、はい、結果を見ると良かったみたいです。あっとダブルフォールト、さすがのマリーバもちょっと力が入ったんでしょうか。マッチポイントマリーバ、これはアウトです。やけど思い切って打ったって感じがしますね、はい、これもアウトです。常に冷静なマリーバなんですが、ちょっとあと1ポイントというところで力が入ってるんでしょうか。バセットに今のショットなどは素晴らしいですね。こういうショットを打てる力があるんですから、やはり、はい、あとは集中力だと思うんですね。バセットデュースに持ち込みました。今入ってますね、はい、ギリギリいっぱい、アドバンテージマリーバ。こういうところの今スライスサーブで、はい、カットして入ってますね、狙ってるんですけど、こういうポイントの時の思い切りの良さですよね。エースを狙いに、はい、マッチポイント。
最後はナイスラッシュでスマッシュを決めましたマニュエラ・マリーバ。第1セット 6-4 マリーバ、そして第2セットも 6-2 でマリーバが取りました。1、2セット連取してマリーバが決勝進出を決めました。さて宮本さん、この試合を振り返ってはいかがですか。やはり技術的にはそんなに差はないと思うんですけれども、前にも言ったようにその集中力、ポイントに対する集中力じゃなくて試合に対する集中力の違いですよね、はい、それと今最後にマリーバの見せたショットなんですけれども、バセットが2回いいショット打って、バセットがいいショット打ったなと思ったところをサービスエースを思い切って狙ってそれを断ち切ったっていう、そういう試合巧者ですよね、試合運びのうまさっていうのはこういうのがマリーバの特徴ですね、はい、明日の決勝でエバートロイドとやりますけれども、はい、チャンピオンと、あと、今度のポストチャンピオンのマリーバとの試合、はい、非常に面白いと思います、ね、そうですね、ご覧いただきましたようにマリーバがバセットを下して明日の決勝進出を決めました。これで明日は3位決定戦ボンダー対バセット、そして決勝はエバート対マリーバの間で争われることになりました。テニス評論家宮本恵三さんの解説、そして実況坂井正幸、近藤雄介でお送りしてまいりました、宮本さんどうもありがとうございました。それではこの辺で大阪城国際文化スポーツホールからお別れいたします。さようなら。